食べちゃう。お、カンナクズすげえな。いただきます。うまい。周りに振ってパリッとやったら終わりです。いやー、ごまのいい香り。はい、出来上がり。
あ、ミルフィーユだ。うまいそうだ。はっ、めっちゃ美味しそう。薄いミルフィーユ状になってれば成功なんです。あ、こっちが甘かった焦がすぐらいでちょうどよかったのかもしれない。ちょっとご飯にのせますかね。ほっと、ご飯大量ですからね。あ、斜め45度になる。焼いた面を下にして斜め45度。うまい、うまい。これパリパリですよ。こんなに薄く焼けました。焦げた面を下にして斜め45度からタレに入れてつけて食べると美味しいらしいです。本当かよ。うまい。うまい。色開けてびっくり、器用でした。美味しそう。うめえ。みずみずしかった。はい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 。いただきます。めちゃめちゃきれい。空気を入れてもらうのが持っていただけますっていうようなプレーになってるんで、なんかゆっくりこう浮かんでるとかってタイプではないんですよね。